はい、はい、今日もお質問をいたしました。セカンドステージキュータレでございます。今日もよろしくお願いします。よろしくお願いいたします。はい、この番組はですね、私の気になることや、気になる人、それから皆さんの気になる人や気になる人をですねゲストに迎えて、お話をですね伺う番組でございます。そして今日からはなんとですねスポンサーがついておりまして、簡単にご紹介しますと、人材戦略と経営戦略はお任せください、中小企業診断士がお手伝い、経営ソリューションさん、そしてあなたの愛車エレプトカーライフをサポートするカーライフサポートセカンドステージのご提供でお送りいたします。ということでですね、早速始めたいと思いますが、はい、よろしいでしょうか。よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。今日の本日のゲストになります、個性学インストラクターでエヴァンジェリストであります真央さんでいらっしゃいます。はい、真央さんようこそいらっしゃいました。よろしくお願いいたします。皆様こんにちは、はじめまして。はい、よろしくお願いいたします。さあ早速ですけど、はい、さん、はい、まずは、はい、自己紹介を自己紹介ですね、はい、簡単にお願いします。はい、はい、簡単な、まあ、自己紹介を、はい、させていただきます。はい、はい、で、もともとですね、はい、高校卒業いたしまして、ずっと美容業界の方に、うんうん、いまして、早くからですね、はい、もうエステサロン展開でやって、自営でですね、うんうんうん、やっていったんですけども、はいはい、まあ、だんだんこう30代ぐらいになってきまして、いろんなことがあるじゃないですか、生きていくと。いろんなことが、例えば離婚とか。なるほど、はい、そういうありますよね。離婚とかで、いろいろこう紆余曲折ですね、あるんですよ。でその時でもまた美容の、それでもまた次のステップに行く時はまた美容のサロンの、はいはい、今度はその、管理の方をですね、はい、したりとかして、やっていくうちに、このずっと美容をやってたんですけれども、はい、なかなかこう現場ばっかりの仕事は嫌だなと。なるほど。いうことで、うんうん、この個性学と出会って、まあ、現在に至るということで、はい、まあ、美容をやってたからですね、はいはい、この美容を通じてのこの個性学を交えてのそういったのを伝えるのが今とても楽しみになってます。そういうことですね。いやこちらでパッとね今、ちょっと一つ戻っていただいてと、でプロフィールの中にもね、はい、あるんですけど、まあ、美容部員でまず店頭でね働かれて、はい、その後もう早々と独立をされて、でその後はね役員として、まあ、人材育成の、ね、教育担当とかをされて、その中で個性学とでやってたみたいな感じですかね。はい、はい、ということですね。では早速いろいろ伺っていきたいと思います。はい、ということで、個性学との出会いということでですね、はい、早速個性学のところとの、まずは、はい、始めるきっかけ、始めるきっかけがですね、うん、やはり先ほども言いましたように、うんうん、ずっとカウンセリング、エステ、まあ、スタッフの育成とかもそうですけど、ずっとやっぱりこう、はい、現場ですよね、現場のお仕事なんですよね。で現場、個性学っていうのはですね、内面と外面っていうのがあるんですよ、はい、内面と外面があって、でこう物事を決断していくのっていうのは、すべて内面が決めるんですよ。内面、はいはい、意思決定っていうんですけどね、はいはい、この内面の意思決定が今これを決めてるんですよ、うん、この私がこれに出るっていうのもこの内面の意思決定が決めて、ここに今現在いるんですよ。いやもう決定していただいてよかったですね、はいはい、なのでその意思決定がですね、はい、そのやはりこの現場の仕事っていうのにできないことはないんですよ、はい、なぜなら外面に現場を持ってるから、現場ができる個性を持ってるからですね、うんうんうん、でも本質的なこの内面は非現場が能力があるんですよ、はいはい、なのでその時は知らなかったですよ、うんうんうん、その時は知らなかったんですけど、なんかこう苦痛を感じてきて、もう嫌だなみたいな、もう離れたいみたいなことで、ちょうどこの個性学と出会った時に、はい、やっぱりねずっとはできないんだなるほど、うん、客観的にちょっと、うんうんうん、こうね離れた位置から見ることで何がいいか悪いかっていうのが見えてくるっていう個性っていうのが分かったんですよ。
なる。それはなんかこう、こう悩まれてた時に何かにやっぱりこうすがりたいというか頼りたいという思いでこういろいろ探されてたんですか、セミナーとかそういうの。探してるわけでもなかったんですけど、じゃあ偶然に、偶然に、そのちょうど私がこう尊敬している人がですね、はい、この個性学をされてて、絶対した方がいいよって言われて、じゃあその方は尊敬してましたから、じゃあやってみようかなと思って、で簡単にやってみたら、もう全てが分かったっていう、私はその尊敬している人の真似ばっかりしてたんですけど、でもそもそもやっぱそういう人間的に尊敬できる人だから自分の中にもすんなりこう落とし込みができたっていう、そういう感じですか。はい、できたんですけどね、真似する存在ではなかったんですよ、個性から言うと、違う個性なんで。あ、そういうことですね。はい、そういったのも分かって、なんかこう自分は自分の本当に活かせる能力のある個性が仕事するから、本当に持ってる能力を生かして仕事をしていきたいと思って、はい、個性が仕事する、はい、仕事をする。ところで、まあ、今ずっと個性学とはなんて言って簡単に話していってるんですけど、はいはいはい、ね、はい、個性学って何よっていう見てらっしゃる方、思われる方もいると思うんですね。そうですよね。でやっぱりそのエヴァンジェリストでいらっしゃるんですよね、はいはい、結局伝道師でいらっしゃるんですので、はい、分かりやすくそもそも個性学とはいうところをちょっと、個性学っていうのはですね、まあ、個性の、ま、学って、ね、個性の そのままだけど、まあ、勘違いされるのがですね、占いとか、はいはいはい、そういったものとは全然違うね、実践学なんですよ、はい、うん、私も本当に長年やっていって、特にですねこの個性学の中に3分類って言って370万通りの、個性が全部詰まってるんですけれども、それを大きく分けると3パターンに分けるんですよね、この3分類っていうのがものすごくもうなんか生かされるっていう。なるほど、うん、そもそも、そこの分ける時の全体のそのベースというか、それは生年月日、ね、はい、生年月日、生年月日でやっぱりこう生年月日で見るのっていくつもあるんですけれども、はいはい、やはりこの個性学の違いはその3分類っていうところがちょっと他者と違うところで、はい、本当にこの3分類が活かせるんですよね。ただ生年月日で見るのでちょっと占いっぽいところも勘違いされるところもあるんですけれども、もう全てがこう実践学で、使える活用できるのが個性学です。なるほど。ということは生まれながらもうほぼ決まっている。はい、先生は決まってる。変わらないですね。変わらないです。ね、変わることはないですね、はい。ひまわりの種がいきなりバラになったりしませんよね。はいはい、はい、ひまわりの種で生まれたならもう一生ひまわりの種なんですよ。わかりやすい。はい、はい、ありがとうございます。なるほどなるほど。それなのにバラの真似するんですよ。うん、まあいろいろ人はね変化したいと思ったりもする、うんうんうん、そういうことかもしれませんね。じゃあもっと先に進んでみちゃってもいいですか。はい、出てきましたね。じゃあ授業内現在のですね活動状況とか、はい、まあやられている授業内容とか、はい、そういうところを簡単にちょっと教えていただいていいですか。はい、私がですね、やはりこの美容業界に携わっていましたので、はい、そのお客様とかこの個性学を学んでくれる方々がですね、美容サロンのオーナーさんとかが多いんですよ。なるほど、はい、うん、なのでそういう方々の数字を上げるのが好きなんですよ。個性学を通して数字を上げる、はい、要するに経営の根幹であるところの、はいはい、まあ、支援というか、うん、アドバイスをされるという意味ですね、はい、自分もこう美容のカウンセリングとかやってきて失敗したとか失敗してきたこととかもあるじゃないですか、はい、なぜ失敗してきたのかっていうのは個性学を学んで分かったこととかもたくさんあるんですよ。なるほど、はい、なのでそういったのも活かしながらその美容サロンのオーナーさんたちに提供できたらいいな、うん、で特に女性が多いからやっぱりこの女性がね、はいはいはい、やっぱり明るく元気にないと世の中って良くなからな、うん、ならないじゃないですか。なるほど、はい、確かに。なので、うん、そういったのを通じてこう女性にも応援しながら個性学を提供していきたいなと。まあ失敗という今ね言葉を使われたんですけど、はい、僕は最近そのなんだろう失敗というものはないと思ってるんですね、うんうん、失敗というようなまあ要するにまあ失敗という言葉を使って失敗なんだけど、そうですよね、そういうきっかけで学んで次のステップに行くっていうことだと思うので、うんうんうん、まあ
失敗ではなくてね、次のステップになるための事象が起こったみたいな、ね、うんうん、わざと言い方を自分の中でしてるんですけど、うんうん、素晴らしい、まあ、そういうことなのかなというようなね、うん、ところですよね、うん、そうです。で、まあ、そういった中で実際にですね、個性学の実践ということで、はい、まあ、ちょっと質問をいただいてるんですけど、はい、個性学の実践をするとコミュニケーション能力っていうのを改善されますか、はい、ということなんですが、いかがでしょうか。はい、個性学のですね、このコミュニケーション能力ってですね、本当に皆さん、うん、いろんな悩みで来られるんですけど、はい、あの例えば数字を上げたいだの、はい、旦那さんとうまくいきたいだの、はい、いろんなことがこう悩みを受けるじゃないですか、うん、はい、でも根本的な改善策っていうのはこのコミュニケーションなんですよね、うん、コミュニケーションでのやはりコミュニケーションがうまくいかないために売り上げが上がらない、なるほど、うん、コミュニケーションがうまくいかないために夫婦もうまくいかないっていうのが、結局このコミュニケーションがいかに大事であるかっていうのがやっぱりあるので、うん、この実際にやっていくとどうじゃあ結果が出るのかっていうと、うんうん、例えばですね、例えば仕事だったら、はい、教える側ですね、はいはい、教える側が自分がこう言われたら分かりやすいとかっていうのがあるじゃないですか、うん、はい、でも相手 の社員はその言い方は全然分からない、うん、こんな風に言ってほしいっていう個性があるとすると、うん、はい、全然違う教育をしてるんですね。そしたらこっちは分からない、うんうん、でそれが分かることによって、じゃあこの個性が教育するのはちょっと無理だから、うん、こっちのね社員を持ってきてこの子に教育させようとするとうまくいったりするんですよ。なるほど。そしたらこう流れがスムーズにいって、うんうん、やはり相手もストレスを感じない、うんうん、こっちもストレスを感じないっていうのがあるから、全部どんなに素晴らしい社員でも入る入らないとか、なんかいろいろあるんですよね。もう結局例えばじゃあそのもともと教えてた方がその人の個性に合わせて教え方を変えようということではなく、そもそも人間的に合わないので会う人から教えてもらうしようということですか。そうですね、人間的に合わないとかじゃなくて、その個性の能力が違うんですよね。個性が違うので、うん、やっぱりみんな自分の物差しで言うじゃないですか、うん、普通こうでしょうとか、うん、普通こんな言い方したら分かりやすくないですかとか、うん、普通こういう風な言い方した方がいいですよねとか言うけど、うん、その普通って全部自分なんですよ。もちろんそうですよね。だから例えば、まあ、上司と部下の関係で言うと、うん、上司の方は当然その知識もあり経験もある、うんうんうん、で部下は知識も経験もまだ少ない、はい、そういった中でその上の方がそのレベルで話してしまうと当然わからない、うんうん、だから自分が昔に戻ってそのレベルで話してあげるとわかるとかっていうことを僕らは結構実践をしてきたんですけど、それはですね、うん、それはまた個性と違って昔のその個性なんですよ。例えば、うん、1,2,3,4,5,6,7,8,9,10 丁寧に話した方がわかりやすい人と、うんうん、1、4、8、10って言ってもう簡潔に教えた方がいい人と、はいはい、10ですって言った方がいい人と、うん、いろいろいるんですよ、うんうんうん、だから昔のやり方とかじゃなくて、うんうん、個性に合わせたやり方をする、うん、そうすることによってその営業成績だったりコミュニケーション能力がどんどんどん上がってきますよ。まあ、そこにこう引っ張ってあげるということですね。そうですね、そこに合わせた形でね、はい、なるほどなるほど。じゃあ実際に、まあ、そのコミュニケーション能力のところはそれで分かったとして、じゃあ今度は、まあ、実際仕事をされている方、個人事業主さんとか、はいはい、まあ、僕らみたいに中小零細企業における、ね、成果、うんうん、メリットっていうのは出てくるんでしょうかというところが、はい、ご質問。やはりですね、その、はい、さ、あの現場型と、うん、非現場型っていうのもありましてですね、はいはい、あの現場が向いてる人と、うんうんうん、あの非現場が向いてる人といるんですよね、はいはい、やっぱり現場が向いてる人っていうのはやはり直接お客様と関わる部署が向いてるんですよ、うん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 、どちらかというと、はいはい、で例えば、今営業が必要だよと、営業が会社にとっては必要だよって言ったらもう履歴書が来るでしょ、はい、そしたら、まあ
もう分かるんですよ、営業が向いてるかどうかっていう、うん、それをこう、ね、バッシングしてもう選ぶことができる、はい、それを、ね、引き抜いてそれだけ何人かを選んでするっていうやり方だったりとかもできるんですよね、うんうん、それとか実際にもう今その組織で動いてても、うん、もう聞いたらですね、いやこの人絶対営業でしょっていう人いるんですよ、うん、でもいやいやこの子は絶対無理できないって言って社長が決めつけてる場合もあるんですよ、はい、ありますね、いや動かしたがいいと思いますよって言っても、うんうん、いやこの子はできないからっていう感じで、うん、思い込みのところありますね。そうね、僕もそのやっぱりその、うん、ある会社の人事のお手伝いをさせていただいている時に、うん、やっぱり社長さんの思い込みってあるんですよね、うん、でやっぱり適材適所にならないとか、うん、そういうのはねあります。ただ何をじゃあ基準にしてそこで持っていくのかっていうと、うん、会社ごとの尺度が当然違うわけで、はいはい、今こう真央さんがおっしゃるようにじゃあ個性学というものを信用して信頼してそこを尺度にしてね、はい、そこで測っていくのか、うんうん、あるいはその適性検査なりを、ねはい、ベースにして分けていくのか、まあ、そこは会社のねそうなんですね、いろいろあると思いますけど、うんうんうん、まあ、そこをまた複合させるような形とか取れたら、はい、会社経営も強くなるかもしれません。そうですね、もう本当に実践学なので、うん、もうちょっとでも学んだらもう本当すぐ使える、うん、まあ、今日からもでも使えるっていうのは、なるほどね、うん、実際にその真央さんが携わっていらっしゃる会社さんで、はい、実際業績の方とかってこう結果が出てるものってあるんですか、ね、はい、ありますね、はい、ちょっとだけあの会社名とか言いませんけど、うん、はい、どういう業態でどういうふうにしたらどのくらいこうどうなったみたいなところって簡単にお知らせですか。数字はですね、うん、こうあんまりこうあれなんですけれども、うん、詳細はね、うんうんうん、もうとにかく広がってるのはもう目に見えてわかるっていう、うん、それは顧客が広がっていくいや会社が大きくなっていく会社どんどん、まあ、ということは売り上げが上がって、はいはい、社員さんの人数が増えてとかしかも社員が辞めないんです。あ、なるほど、うんうんうん、だからうまくいってない会社は社員が辞めるんです。はい、おっしゃる通りです、うんうん、なので社員が辞めないんです。安定してるんですね、うんうん、社員が辞めないと同時に会社がどんどん大きくなって成長していってるという。それはじゃあ真央さんがそこに携わられる前と携わられた後の変化というのはかなり違うわけですね。はい、学ばれてもやはりその、うん、学んだけど結局自分のやり方でって なる人もいらっしゃいますよ、もちろんね。でも意外とやっぱり素直な方が、うんうん、ちゃんと本当に実践して、はい、個性学を活用してる人がやはりこう結果を出されてる。なるほど。ちょっとこれはなんか意地悪の質問かもしれませんけど、はいはい、学びました、はい、じゃあ実践に取り入れました、はい、でそういう、結果として見えてくるようなのって、はい、まあ、会社の規模にもいろいろあると思いますけど、はい、大体どのくらいの期間で見えてくるような感じですか。あ、そうですね、うん、そんな簡単にはほら個性学を学ぶとまず自分が楽になるんですよね、うん、はいはい、だから気が楽になって、あ、こうなんだああなんだっていう感じでこう相手が見えてくる、うん、自分も見えてくる、うん、なので道が見えてくるっていう感じじゃないですか。でもそこにはこうそうなるにはその方は、はい、8年ですけど、うん、8年目ですけど3年ぐらい前からもう爆発的にそういうことですね、はい、まあ、いきなりやっぱりその自分がこう勉強したからっていきなりそこでね、うんうん、変わらないでしょうし、そうですね、そこを会社に取り入れていくのもやっぱり時間をかけて一つ一つ変えていかないといけないというところはあるんですね。なるほどですね、うんうんうん、いや面白いですね、うんうん、面白いですよ本当に、ね、うん、ではちょっと次いきますよ、はい、基本でね、もうあれなんですけど今いろいろな活動をされてるというふうにちょっと小耳には挟んでますけど、はい、うんうん、はい、でこの前ね、してないです。ちょっとお話を伺ったら、まあ、ここで書いてありますけど、すべての面で一番大切なコミュニケーション問題を解決し、はい、1ミリでも気持ちが楽になってもらえるように日本全国に向けて活動していきたいと、はい、大きく出ましたね、日本全国。もうだって日本全国ね、ライブしたら行きますから、はい、ということでね、やっぱりそれでやっぱりここのね姿勢にもつながってるかと思うんですが、うん、はいはい、まあ、実際個性学という実践学に触れる機会のね、はい、創造ということで、はい、今取り組んでらっしゃるのが、はい、SNS、はい、SNS はちなみにはどういうものを思うの。あ、そんなにもう本当にですね、そんな上手じゃないから、私もね年齢上なのでそんなことないけどでも、はい、これから特にその SNS を使って、うんうんうん、こう実際に活動されてる、はい、
もう突撃インタビューとか、うん、やはりどうやってみんなじゃあ結果を出してるのかなっていうのを生の声を聞きたいじゃないですか、うん、だから名前の実践された人の社長とかオーナーさんの名前の声をインタビューして伝えていくと、うん、なんかヒントをもらえたらいいかな、ね、はい、はい、まあ、実際に、はい、ライブインスタでライブとかもね、あ、この前出ましたよね、はいはい、ちょっとだけ私その終わった後のやつその生では見てないですけど、はい、見させていただいて、あ、そうなんです、はい、お勉強しとかないとと思って、いやいやそんなこともあるんですけど、うん、はい、ライブ配信も、ね、そういうのも積み重ねだと思いますよね。そうですね、うんうん、そのほかやっぱセミナーとかも結構されて、セミナーはもう本当コロナ前はずっとやってたんですね、うん、コロナになってからやはりこうちょっと ね、こうあれですけども、うんうん、もうだんだんこんな風なもうねコロナも明けて、うん、皆さんこう元気にやっぱりなってきたので、ね、私も元気になってきて、いやもうね、お会いしてお元気だな、このパワーをいかにして僕は盗むかって考えてましたけどやるしかない、うん、いい時にどうもありがとうございます、ありがとうございます、感じですよで、まあね、ちょうどここのお写真もこうセミナーをやってらっしゃる風景がね、はい、こう出てるんですけど、毎回セミナーって大体何人ぐらいですか？ 2、30人？いや、もういろいろです。大きさ、その大きい時は30人とか40人とかもあったり、たまに企業さんとかですね、はいはい、が行ったらもう会社の下、社員さん向けにって感じ、はいはい、なるほどなるほど、うん、あとこうね、こうメディア活動っていうのがね、ここにございます。はい、今日メディア活動いいきっかけになりましたね、ちょっとね、はい、ありがとうございます。これを機に番組を持つという話もあったりして、それはそれはないですか？そうですか、いやいや、もうそう早いですよ、その方が全国に先駆けて、うん、そうですよね、まあ、全世界にもね、まあ、そういうご縁があったらですね、はい、はい、ぜひ、ね、ぜひよろしく。そんなこんなで、まあ実際に、はい、ね、いろいろここだけでいろいろこう話聞いてますけど、うん、多分僕の生年月日とか調べていただいてたりして、生年月日っていうか個性は知ってますよ。個性はもう、ね、はい、調べていただいて、うん、まあ、ちょっとここでお披露目するのもあれですけど、はい、なんかコメントを一ついただこうかなっていう、はい、私の岡田さんですか、はい、岡田さんはですね、もうやはりこう緊張してきたもう、はい、輝く、言葉にならない。いや、大物志向って言ってですね、はいはい、これあんまり難しいですかね。いや、もうなんか難しい、まあ、大物志向っていう枠、はいはい、3パターンで言ったらですね、ええ、大物志向って言ってもう字のごとく大きなことがやっぱり大好きで、本当ですか、よし、うん、こういう、こうメディア活動とかっていうのも、はい、やはりこう自分が輝いとかないといけないんですよ。あ、うん、いつも元気、私もなんですけどねいつも元気で輝いとくにはどうしたらいいかっていう、はいはい、なるほどね。でもこれはね、うん、楽しいんですよ、この番組やってるのはね、非常に、うん、ぴったりと思います。毎回こう楽しみながらやらせていただいてる。それをどんどんこう大きくしていって、うんうんうん、ちなみにちょっともう一つ意地悪、急に出てこないかもしれませんけど、はい、例えば有名人で私と同じような人ってどういう人がいいですか？はい、原監督とか、はい、いっぱいいるんですよ、大物、うん、ね、まあまあいっぱいいますよね、うん、はい、はい、あ、中井くん、あ、そうそうそう、今日出たじゃん、中井くんって、中井くんってその司会が上手いじゃないですか、うんうん、司会が、中井くんってスマップの中井くん、ね、そうです、そうです、うん、はい、中井くんってもうこの振り方がもうほんと上手いんですよ。じゃあれを突っ込んだり、じゃあ中井くん、それで自分で喋ったり、はい、なるほどな、それで人気があるんですよね、はい、やっぱり、うん、まあ、僕は人気はないですけど、ちょっと目指して、いやー、はい、もうやっぱりこのキャラクターで積み重ねを、ね、はい、やっていきます。いいと思います。どうもありがとうございます、はい、ということでね、いろいろちょっとお伺いしてきたんですけどはい、はい、無理やりね、なんか言わせてるみたいなところもありますが、いいじゃあ飛んでしまって、飛んでもないです。じゃあちょっとね、ちょっと一時お休みをいただいて、はい、はい、ここからはちょっとね、毎回やっている私のコーナーでございます、Q、はい、太郎に車の宛名を聞いてみようということですね。今回の話題はですね、皆さんもご承知かもしれない、ダイハツの不正問題ということで、ダイハツ自動車における不正問題が発覚してるんですが、どういうものかということでね、教えてくださいということだったんですが、2023年4月にダイハツの認証試験における不正が発覚したことがきっかけで、その後その不正から、昨年12月の20日、新たに見つかった不正として174個の
不正行為が行われたことが分かったと。で、内容はどんなものですかということなんですけど、この174個の、ね、うちの主な内容としては、エアバッグのタイマー着火による不正加工、それから試験結果の虚偽記載、試験速度の改ざん、タイヤの空気圧の虚偽記載、助手席頭部加速度データの差し替えなんてものが主にあるということなんですが、まあとにかくね、今回はその安全に関わる項目がかなり引っかかっていて、もう全社、もうすでに販売が終わっているものを含めてかなりの遡って、対象となっています。174個の、はい。で、現在の対応状況としては、全社出荷停止に去年からなってたんですが、昨日からね、京都工場が稼働し始めたというところで、プロボックスというトヨタの車であったりね、マツダのファミリア版というのが製造がまた再開されました。で、その前には、3社がね、うん、3社種が、まあ、その認可を取り消しということで、はい、認証がね取り消されちゃったんですけど、トラックなんですよね、はいはい、グランマックスというワイハスのトラック、それからまあ OEM しているのでトヨタのタウンエーストラック、マツダのボンゴトラックというのが認証取り消しでも生産ができない、だから新たに、はい、認証を取らないといけないという段階になっています。それから、まあかなり売れた車ですけど、ダイハツのキャストという、それから、まあ、トヨタのピクシスジョイというね、車、これも同じ車なんですが OEM している、これがもうリコールという今年になってますね。で、その他、まあミラーのイースはもう販売再開の許可が出ているはずなので、というところなんですけど、まだまだダイハツさんの、ね、不正問題、オークションなんか見ててもね、なかなか前ほどはつかなくなってきてますね、入札がね。ということで、ダイハツ社をお持ちの方々ね、やっぱかなり心配されてるんですが、まあ、よくね、リコールになっている方は案内が来ますし、ニュースに注目していただいて、で、現在発売されているものをね、一応その急に何かあるということはないと思いますので、気になる方はダイハツにお尋ねになられたらいいんじゃないかなというふうに思っております。はい、ということでですね、今日の九太郎に車のハテナを聞いてみようはダイハツの不正問題でした。トン、ということで、今後またですね、質問がある方はこちらの方までください。はい、スポンサーの募集、それからね、車のご購入に関してもこちらに相談いただければありがたいと思っております。はい、ということでね、今日もあっという間にこう30分が、ありがとうございます。楽しかったです。初めても楽しかったです。楽しかったですか。はい、すいません、ちょっとね、言葉がないです。もう良かったです。良くないんですけど、またね、機会があったらちょっと、時開けて出ていただければ、ありがとうございます。いいなと思います。はい、ということでですね、次の番組やってますね。はい、この番組でね、今日は何回も提供をしてもらいますけど、提供として、この番組は人材戦略と経営戦略をお任せください、就職を指南し、私は経営ソリューションと、あなたの愛車選びとカーライフをサポートするカーライフサポートセカンドステージの提供でお送りさせていただきました。はい、どうも30分間ですね、今日もお付き合いいただきましてありがとうございます。ありがとうございます。次回もね、どうぞお楽しみになさってください。それでは皆さん、次回までバイチャー。